たった今考えたプロポーズを君に捧ぐよ。マスオ TV。 はい、マスオ TV とアレンです。今日も茶番お付き合いいただきありがとうございました。よかったですね。笑いこらえるのがもう精一杯でした。はい、ということで今回はですね、アレンさんとこちらのゲームを行っていきたいと思います。たった今考えたプロポーズを君に捧ぐよ、ストーカーブラックということで、以前ね、アレンさんと一緒にたった今考えたプロポーズの言葉を君に捧ぐよというね、ゲームをやりました。はい、まあそれもね、それは即興でプロポーズの言葉を作るっていうゲームなんですけど、アレンさんの圧勝。ありがとうございます。もうアレンさんはプロポーズの言葉を作る神になったんですけど、はい、でも今回はですね、このストーカーブラックということで、なんかもっとなんかヤバそうな言葉が入ってる。で、今回はもういい言葉を作るんじゃなくて、どちらがより気持ち悪いプロポーズの言葉をストーカーっぽく作れるかっていうのをね、勝負していきたいと思います。いいっすね、いいっすね。これだったら僕勝てるんじゃないかねえ、はい、ということでやっていきたいと思います。もうオープニングからのね、キモさね、抜群でしたもんね。はい、ということで開けていきましょう。オープン。おー、ストーカーブラックってことで、ほら、黒い指輪。黒い指輪っすか。ストーカーブラスト。かましてますね。かましてますね。キモさかましてますね。はい、このセットは単体では遊べません。たった今考えたプロポーズの言葉を君に捧ぐよと合わせて遊んでくださいだそうです。で、ちなみにこのストーカーブラックセットはブラックな雰囲気の漂う単語カードが多く収録されていますということです。ほら、何々のことずっと見てたよ。確かに怖いな。何々のことは何でも知ってるよ。何々って言ってたよね、クズ。おお、すげえ、プロポーズみたいな。認めない。あー、なんか嫌な感じの性格のやつだ。何々のためなら死ねる。あー、怖い怖い。ではアレンさん、はい、早速よし、どっちが気持ち悪いストーカーブラックになれるか対戦していきましょう。で、勝負はですね、先に2勝した方が勝ち。わかりました。はい、ということでやっていきます。1、2、6。ではこの単語カードを用いて、はい、プロポーズの言葉、はい、考えていきましょう。はい、ということで、はい、うわ、これはやばい。これやばいっすね。これはやばい。確かにこれ前回、あー、これはやばい。これはね、僕はストーカーブラックになれる。なれる。自信ある感じ。完全にこれはやばい。単語全然違いますね、前回。全然違い。え、どうすか、難しくないですか。いや、そんなことない。そんなこともない。だって、はい、キモくすればいいんですもん。すごい自信満々。キモくすればいい。ということで、はい、1回目のプロポーズの言葉できました。よし、できました。じゃあ発表していきましょう。うっす。じゃあまずはアレンさんから。はい、いきます。演技も大事ですからね。はい、君はペット、そんな夢を見たんだ、僕からは逃げられないのさ。おー、はい、いいんですよ、はい、ただね、はい、ストーカー感が出てない。本当ですか。ストーカー感が出てない。なんかね、はい、清純派なんだよな。清純派ですか。僕の方行かせてもらっていいですか。いきます。はい、愛が憎しみに変わる前に君を飼うのが夢なんだ、僕は君のご主人様。すごい、すごい、これはすごい。どうですか、ドラマのなんか悪役。悪役完全に。おお、すげえ、やばい、なんかすげえ、なんか褒められてるのに嬉しくない。なんだろう、この感情。すごい、なんか水を得た魚のように今日生き生きとしてるんですね。全然前の普通のプロポーズより楽しい。あれ、なんでだろうな。はい、ということで、どちらのブラックなこうね、プロポーズの方が良かったのか、カメラマンさんに決めていただきましょう。はいはい、ではカメラマンさんお願いします。3、2、1、どうぞ。
やりましたこれは圧勝っすわ圧勝でした圧勝でした、すごい。でも喜んでいいのか喜んじゃ悪いのか不思議なんですけど勝ってんのになんか負けてる気分じゃあまずマスを1勝目じゃあ次の戦いいきましょう次は全部の言葉使っていきましょうかはいはい、はい、前と同じようにね全部の言葉を使っていきましょうやっぱりねこういうの得意ですすごい自信満々なんですね今日すごいいや前なんであんなにあれだったんだろう早かったですしね決まったのあのね、はい、引きが良かったのかもしれないおーおーあいいよこれはこれはいいよめっちゃ調子いいじゃないですか調子いいよもうストーカーブラックでストーカーだよ僕はどういうことだよそれストーカーじゃないよ僕僕やばいのかなサイコパスなのかなストーカーの素質がある、ね、素質があるのかなあできちゃったおーできちゃった早っマジこの全国大会とかあったら僕いいところまで行ける行けるそこまで行っちゃうすげえやばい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 焦っているこれダメだ俺ダメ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 もうお手上げこれはい、ということで、はい、完成しました。どうですか、はい、自信のほどは。めっちゃもう無理やりっすね。無理やり。引きが、いやでも、なんだ、引きなんですか、なんでしょう。これなんなんですか。あのね、はい、才能です。才能ですか。じゃあ、アレンさん、どうぞ。はい、じゃあ参ります。君を愛してる。僕は一生面倒見るよ。僕の価値観が引き裂かれても、むしろ嬉しいよ。からの、楽しもうね。普通のプロポーズじゃないですか普通にいいプロポーズじゃないですか本当ですかあれなんですか、うん、からの楽しみ俺の意味わかんないかもしれないですけど、うん、はい僕、いいですかどうぞもう多分勝ちですこれよし、いきます君を大切にするよってバカみたいだ君は愛の奴隷なんだから僕の一部なんだよ逆に死ぬまで可愛がってあげるよすげえどうですかすげえ完璧でしょ文才ありすぎですよ俺すげえすごいなんかセリフっすねほんとドラマのセリフですよねどうなんだろう導入が良かった君を大切にするよってバカみたいだろってのがめっちゃいいっすって導入がとかさそんな解説されるとなんか恥ずかしいけどはいということでカメラマンさん、はい、今回どちらの方が気持ち悪いプロポーズを作れたか判定してくださいお願いしますイエーイこれは圧勝すげえマジすげえ嬉しくないぞなんかなんか勝ったのに負けてる気分だぞなんか試合には勝って勝負には負けたみたいな羽根さん、はい、逆に僕から頼んでいいですかはいはいもう一点お願いしますあのこのままだと、はい僕単純にキモい本当に単純にキモいやつですお願いしますもう一試合逆に逆のパターンで逆のパターンよし行こう行こう行こう3回戦目よし次はですね、はいはい、15秒で作ります15秒で、はい、よーいスタートはーい終了全然ダメだ全然ダメすいません、アレイさん、はい、僕できたマジっすか嘘すごっお願いします、15秒なんで、はい、いいっすか、じゃあ君を死んでも離さないよ君は誰にも渡さないおおめっちゃシンプルシンプル、でも僕もシンプルです、はい、15秒ですから、はい、じゃあ、僕の方、います一生のお願いだやばい死ぬほど愛してる演技が上手い演技がでもちょっと一回逆にしてみましょう演技力の勝負なんじゃないかなと思う最後それでそうそうそう君は誰にも渡さない君を死んでも離さないよはいどうでしょうかうまいうまい全然違うすげえわ、まあ、その演技も上手だサイコパスのということでじゃあ今のどちらが良かったのかカメラマンさん判定お願いしますどうぞあやりましたマスをこれでサイコパスキングになりました嬉しいのか悲しいのか
複雑複雑ですねこれは。マスオさんめっちゃ演技派ってことが分かりました。演技派ですよ。あのね、すげえ普通のプロポーズの方だと、うん、うまく演技できない恥ずかしげが入った、照れてしまう、照れちゃうんですよ、うん、照れちゃう。でもねこっちは演技できるだからもし僕にあの映画あのドラマのオファーなどがありましたら、すごく気持ち悪い役でいただけたらいい演技ができるんじゃないかなと思います思っちゃいました思っちゃった死んでも離さないよ やべえ聞いてたじゃないですかちょっと引きました今一瞬目当てて引いちゃいましたはい、ということでですね今回はこちら、たった今考えたプロポーズの言葉を君に捧ぐよ、ストーカーブラックをねやってきました。はい、ぜひですね皆さんもね、あのみんなでやったら楽しいと思いますんでやってみてください。あの概要欄にリンク貼っておきます。今日もありがとうございました。以上、マスオ TV とアレンでした。バイバーイ。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。 Twitter、Instagram もやってますので、ぜひフォローよろしくお願いします。おまけ、今ね動画界でもう一回やろうかってやってたら、アレンさんが神的なストーカーな文を作りました。お願いします。これめちゃくちゃキモいっすよ。いやマジでねキモい。これはこれはキモい。大丈夫かなこれじゃあちょっとね、はい、これ髪の毛があると思ってください、うん、君の黒髪大切にするよ、君は僕の一部なんだよキモい。あのねストーカーっていうのキモい。これはただただキモい。ただただ、え、ちなみに食べたことあるんですか、はい、いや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 、やめてください、やめてくださいこれ楽しい、すげえ楽しいっすねこれやってれば優勝だったのかな。いやこれ出て惜しかった。うん、惜しい